焦った。ほら、バイクねえ。痛い。痛い。暑いよ。暑いよ。暑いよ。部屋で。暑いからね。冷たいけど降りらんないね。あら、来ちゃったの。来ちゃったの。ねえ。暑いよ。暑いよ。どうしたの？ママ。暑いから。何がいいかな。パパで見てて。気持ちいいね。教えて気持ちいいね。さん。暑くなっちゃった。外見てたら。ねえ。暑くなっちゃった。暑い？中入る？ねえ。暑い。よくなくて。来たな。来たんですか？はい、どうも。助かった。ね、ここ閉めよう。グランピング楽しかったね。一緒にね、グランピングしたよって。ね。